っこいいロマンスカー。前と後ろの展望席乗ってみたいね。ところでロマンスカーにもいろいろな特急の名前があるの知ってるかな。一番早いのは新宿から小田原まで止まらないスーパー箱根、その次が箱根号。この箱根ってひらがなで書けたらかっこいいよね。じゃあ一緒に練習してみようか。紙と鉛筆を持ってきてね。青、黄色、赤の順番に書くとかっこよく書けるよ。よーい、スタート。は？こ？ね？オッケー、上手に書けました。次にやってきたのは北陸新幹線の E7 系。新幹線にもいろいろな名前があるのを知っているかな。一番早いのは輝き。長野から止まる駅が多くなるのが白鷹。金沢と富山の間を走るのが鶴里。もう一つはわかるかな。わかったお友達はひらがなで書いてみよう。スタート。あ、さ、ま、上から書いてくるん。浅間は東京から長野の間を走ることが多いよ。常磐線の特急 E657 系。常磐線の特急は止まる駅が多い常磐と、もう一つは何かな。よーい、スタート。ひた、日が難しかったかな。正解は日立だよ。西武鉄道の特急ラビュー001系。池袋線の所沢に向かって走っているよ。池袋線の特急は野球の試合がある時のドーム号、そして武蔵号と、もう一つ何かな。え、武蔵と小次郎？違うよ。ち、ぶ、点々を忘れないでね。正解は秩父。窓が大きかったね。急カーブを曲がってきたのは東武鉄道の特急スペーシア100系。スペーシアは東武スカイツリーラインの浅草から出発する華厳と鬼怒、それと JR 新宿から出発するのが2つあるよ。わかるかな。よーい、スタート。まず1つ目は東武日光へ向かう日光。つは小さく書こうね。ひらがなが4文字だったけど大丈夫だったかな。もう一つは鬼怒川温泉に向かう鬼怒川。がの点々を忘れないように気をつけようね。みんな、ひらがなは上手に書けたかな。鉄道博士を目指して駅や電車の名前をたくさん書いてみようね。バイバイ。
もしかったお友達はチャンネル登録をして他の電車もたくさん見てみてね。ご飯の時間になったらちゃんとやめないとダメだぞ。